皆さん、明けましておめでとうございます。スカボリ隊長の岡澤明です。さあ、というわけで2020年6月にスタートしたスカボリ福岡県なんですが、今日はですね、なんとスカボリ隊員の皆さん勢ぞろいで来ていただいております。オープニングではあるんですが、皆さんね、新年のご挨拶ということで、抱負と、それぞれちょっと意気込みなんかも語っていただこうと思っております。この大学生リポーターはもう一番最初の深掘りのロケから約2年間成長を見ることができて、めちゃくちゃ楽しく見させていただきましたね。でその後にまたオーディションで選ばれた3人のリポーターさん、それがまた新たなアクセントを加えてくれて、かなり深掘りっていうのもね、もう本当に深いところからさらに深いところまで、福岡県のところを、深掘っていただいてるんですけれども、ちょっと卒業するメンバーもいるので、また挨拶も含めてまずは司会の君からお願いします。今までのリポーター振り返って、最初何をコメントすればいいのか分からなかったんですけど、あきらさんのようなリポーターをできるようにっていうことを考えながら今まで勤めてきました。本当に勉強になりました。ありがとうございます。ありがとうございます。司会の君は一旦卒業という形で、大学だって2年生だったのが、もう4年生なわけで、これからまた新たな、社会人としての道があるわけですもんね。というわけで卒業おめでとうございます。ありがとうございます。坂口君も初期からね、もう一番最多出演ですからね。ありがとうございます。なんか最初は結構きつい部分もあったんですけど、皆さんも優しくて、2年ですね。楽しかったです。本当ありがとうございました。僕は卒業ということで、でも全然福岡にはいるんですけど、その深掘りがあまり盛り上がってないようでしたら僕が突撃して盛り上げていこうかなと思っています。ありがとうございました。これはこれからも登場ありますね。そして宮島君も本当初期から支えていただきました。ありがとうございます。ありがとうございました。自分はあんまり、そのリポーターとしては参加できなかったんですけど、普通の大学生ではできない体験をしまして、本当に貴重な体験になりました。ありがとうございました。大学も通いながら本当に3人が支えてくれて、そしてさらに新しくね加わった萩野さん、友田君、そして、ちょっと今日はいないですけど東山さんが、一緒にアクセント加えていただいたわけで、じゃあ牧野さん、今年の抱負をお願いします。今年はちょっと体を張るリポートをやりたいと思っているので、ちょっと体を動かして体を張るリポートできるように頑張りたいです。すごいね、体を張ると。私もチェーンソーで木切りたいです。平島さん持てなかったけど大丈夫、やりたいなって思いながら見てました。牧野さん本当最年少なんですけど、割と一番このメンバーの中では本当頼りになるというか、本当ですよ、一番しっかりしてる女子メンバーなんで、本当こう周りのこう空気を読む感じとか、また男子のメンバーじゃない感覚をやっぱり女子メンバーとして持ってるんで、そういうところもこう新たな福岡県というのをね、深掘りしてもらえたらないいなと思っております。はい、頑張ります。頑張ってください。はい、そして体育会系、僕は最年長になるので、元気も保ちつつ、もっと的を得たちゃんとしたコメントもできるように頑張っていこうかなと思います。本当何にもない状態から、この大学生であるみんながもう支えてくれて、そこからまた新たにこう受け継いだメンバーもいるっていうことで、本当にまたこれからが楽しみなメンバーでお送りしていくと思いますんで、ぜひ今年も深掘り福岡県を見ていただけると嬉しいなと思いますんで、どんどんこう福岡県のいいとこ、より良いところをね深掘りしていきますんで、ぜひ今後も期待していただきたいと思っております。というわけで次回は何を深掘りするのかお楽しみに。バイバーイ。